サメノリさんからも。ありがとう。たまに幼馴染の男友達3人で飲むんですが、昔の話とか楽しく喋っていたら、一人の友達が涙目になってるんです。なんで泣いてるばって聞いたら、こんなしてみんなで飲むのが楽しすぎてと返してきたので、お前ダサいな、そんなことで泣くなよと言いました。すると不思議なことに、気づくとそう言っている僕の目にも涙らしきものが込み上げてきました。そしたらそれを見たもう一人の友達も涙目になってきて、最終的に男さんに笑いながら号泣。次の日になって思ったのが、それぞれみんな頑張っていて、そして疲れてるんだなってことです。お酒よ、お酒。お酒っていろんなもの出させるからね。でもかわいい。でもいい涙でした ね、うん。